大阪方言、あ、チメスですね。ありがとうございます。いろいろ明日ですね。そうです。今日じゃないんですよ。明日。4日、AKB48 の4日よろしくに初めて、はい、参加させて、参加させていただきます。はい。よろしくお願いします。そうですね、明日、はい、時間が決まったんですけど、みょうよろって言ってますかね、皆さん。みょうよろのお時間は 21時から22時ぐらいまで配信させていただこうかなと思ってます。見直したよ。ありがとうございます。これが45の。明日はよろしく。いろいろつい、いろいろ新しいですね。耳が大きくなったみたい？これですか？これつけてるからですか？かまわにわにに、ありがとうございます。そうですね。トークテーマは、はい。福岡せいなさんと決めさせていただいた舞台ロミオとジュリエットのお話や、演技とか舞台のお話をさせていただきたいと思っております。そうですね。いつもの配信よりは長くて、そのトークテーマ以外にも何か、そうできたらなと思ってますので、そう、平日なのでちょっと遅めの時間帯がいいかなと思って、その時間帯にしてみたんですが、はい、よかったら見に来ていただけると。で、小手足をその後にさせていただこうかなって思ってます。そう、ワイヤレスイヤホン、この前、買ってくれて、昨日から使っているワイヤレスイヤホンです。シャンセンやヘッドセット。赤だから、確かに。キャノンティのインスタ動画、見ました、最初との場面です。キャノンティね、アップしてくれてます。卒業公演後に、カメラマンさんが撮影してくださってる時の動画、の様子を、マネージャーさんですかね、撮ってくださってて、はい、それを、キャノンティが、インスタグラムさんに、そう、アップしてくださったんですが、はい。え、バーヤのお洋服はないんですよね。はい。そうなんですよ。すごく、いや、好きでした、すごく。はい。オレンジ色、そう、SK カラーですごく、なんだろう、バーヤなんですけど、そう、お洋服華やかで すごい、なんか帽子がこう、長い、変わった、洋風の、バーヤみたいな、なんて言うんですか そう。バーヤメイクもしてたんですよ。シワとか、こういっぱい描いてました。はい。次に回す人はお楽しみです。そう、配信で電話させていただく時の、このお楽しみなので。はい。待っていていただけると。そう、セイナさんとは、その舞台で、そう、知り合いました。はい。お疲れ様です。ありがとうございます。そうなんです。そうなんですよ。ね、大富豪さん、新しいイベントが始まりまして。そう、中京テレビの、大徳さんと、そう、テレビで、1位、勝ったチームは、そう、曲とか披露させてもらえるっていうのがあるんですが、はい、そうなんですよ。でも、そう、結構 CMS のみんなとも頑張りたいねっていう話を LINE でしてて、そう、私もちょっとなかなか、たくさんはできないかもなんですが、そうです、勉強とかもあるので、できるだけ、はい、時間も作ってそちらも、はい、やりたいと思いますので、たら皆さんも、はい、させていただくときはまた、はい、ツイッターさんで告知させていただきます。よかったら、一緒に遊んでいただけると、応援していただけると嬉しいです。はい、皆さん忙しいかって大変だと思うんで、はい、体調第一で、はい、無理は、ね、されてほしくないんですが、できる範囲でちょっと応援していただけたらなと思います。私も頑張ります。
い。前は車免許持ってました。運転してたんです はい、そうなんです。運転するシーンありました。懐かしいですね。ハンドルだけ持ってました。はい。うん。3年前にもなりますか？海釣りは。おーおー。結構でも、そう、初めての、そうです。試験に入ってから初めての舞台で、そう、とっても緊張してました。毎回、サードの舞台も緊張してるんですけど、特に緊張したなって思う。オーディションの頃から緊張してましたね。今日、味噌の日、アーモンドミルクの日だそうですが、味噌は赤と白、中どちらが、え？受注ですか？どちらが好きですか？うん 赤がでも多いですね。はい。赤が、のが多いです。両方美味しいんですけど、はい。そう、チームごとですね。はい。でも、両方美味しいです。アルバイト時は、喜び上がってと、よ、あ、飛び上がって喜びました。ありがとうございます。ああ、そうですね。そうです。そうなんです。こんばんは、ニョニー。今、切れてる。あ、本当ですか？ 本当ですか？お父さん、ご飯食べる。あ、そうなんです。そう、昨日お父さんは、そう、買い物なくちゃいけなくて、帰ってしまったんですけど、そう、今日とかの材料とかも、買ってくれてて、そうなんですよ。そう、だから、まだいっぱい、うん、あります。そう、なんか普段はない、そう、なんか食べれないようなものとかも買ってくれたりして、ありがたいです。お母さんが教えてくれたんですが、合わせ味噌、北川家合わせ味噌。そうですね。合わせ味噌。だそうです。あ、すいません。合わせ味噌。え、じゃ白も赤もいい。そこまで知らなかったですね。そう、なんか、よくパックにすぐ入ってて、それを、そう、それからなんか取って、味噌汁とかに使って、それで使ったのは、よく記憶に残ってるんですけど、混ぜてるのはちょっと知らなかった。合わせ味噌も、あ、売ってるんですかね。すごい。髪飾り、あ、シュシュです。今日は白のシュシュ。はい、ありがとうございます。あ、白味噌と麦味噌です。麦味噌みたいです。じゃあ、赤、ないんだ。失礼しました。あ、北川家は白味噌と麦味噌を合わせたのをよく、はい、それを使って味噌汁とか食べてました。みたいです。はい。確かになんかでも色が確かにそんな赤くないなとは思ってたんですが、すいません。麦味噌、あ、麦は覚えてますね。形が見たら麦でした。なんか残るじゃないですか。こう、溶いた時に味噌。覚えました。お肉たくさん買ってくれて、そう、大きいなんか、ステーキみたいなお肉も買ってくれて、そう。で、お塩のサバも買ってくれてたので、今日はそれをお母さんと一緒に食べて、明日、ステーキ食べたいと思います。明日の楽しみです。ああ、別に、そうなんですよね。でもその後も なんか、年齢とか出ないで欲しいなって思うんですが、皆さんも、ね、徐々にこう出て、
完成になったらいいですよね。リートロ、リートロ好きです。母さん、合わせ味噌です。あ、そうなんです。あ、合わせ味噌が多いですね。あ、そうなんですね。関西合わせ味噌。ほう。味噌汁は、レシピを見たら作れます。味噌汁割とお手伝いとかで作ってたり、はい。だいたいわかるので、なんかその分量とかがちょっと怪しいので、レシピを見たら作れると思います。はい。三重県も合わせ味噌。いいとこ取り、確かに。こんばんは。ポニーテールし、あ、ほんと。ああ、確かに。ちょうどシュシュしてるが。あ、じゃあ今度、そうですね、一回ステッカーかして、シュシュをつけて歌わせていただきます、また。はい、今日はちょっと違うリクエスト曲にお答えさせていただこうと思っております。赤味噌と麦味噌が合わせても美味しいんですね。名古屋の赤味噌と九州の麦味噌。じゃいろんな組み合わせでちょっと違いを、こう、知ってみたいですね。ひつまぶし、いいですね。あ、お母さん先入ってました。あ、大丈夫だと思います。ありがとうございます。麦味噌、おー麦もありますね。ちょっとすいません。この線を切ってお湯を注いだら。簡単。でもなんか急いで出てきたら助かりますよね、本当に。久しぶり。あ、ありがとうございます。あ、インスタント、そう、インスタントもね、助かりますよね。なんか、ちょっと前、ちょっと、そう、最近ちょっと暑くなってきたので、ちょっと飲んでないんですけど、最近は、春雨スープとか飲んでました。そう。そう、そう、メールにも出してもらったんですが、また新しく、そう、おじいちゃんとおばあちゃんが新しい服を買ってくれたんですが、そうそう、大人、かわいい感じで、そう。で、すごいなんか、小物がいっぱいあるんですよ。付け襟とネックレスと、ベルトと。そう。で、めっちゃおしゃれで、かわいいので、そう、私服でも、こう、楽しんでいただきたいなと思うので、そうですね、また、現地特会させていただけるときに、させていただけたらなと思ってるんですが、はい、昼ぎはとかあるんですか？味噌汁の好きな具は？なんだろうな、豆腐美味しいなって思いますよね。豆腐、普通すぎますから。豆腐美味しいですよね。はい。そう、衣装みたいなものいっぱいで。そう、早く。そう、結構上半身、トークの時とか上半身がメインでこう見えるなと思うんですが、そう、結構上半身がそう、凝ってるので、そうなんですよ。細かいところで。見ていただけたらなと思うんですが、写真もいっぱい、そう、絶対撮りたいですね。あ、どちらも美味しい。あります。
あ、もう時間が、すごい経っちゃいました。600。早いですね。こんばんは、600。どこ行った？ あれ？659日。あ、すごい。明日660日になりますね。早いな。早いですね。はい。嬉しい。659日もありがとうございます。早いですね。時間経つのが。コンソールめっちゃ私も好きです。豆腐にカレーですか？でも、普通に合いそうです。遅 れました。あ、大丈夫ですよ。今から、もう少しで、はい、オートタイムさせていただきます。こちらこそ皆さんありがとうございます。来てくださって嬉しいです。キラキラ。多分あれですね。何ですかね。白飛びで、ね。なんかそう、さっきお仲間さん持った時にちょっと暗く見えたので、くくってる時はしない方がいいんですかね。ちょっと、まだちょっとわかんないですけど。そう、白飛びがなんか難しいんですよね。そう、最近。すごく思います。来年のこの時期にはもう4桁。お、嬉しい。頑張れこう。毎日の、こうね、お会いできるこの時間が幸せなので、はい、本当に、来年も、このままね、楽しんでやっと続いてほしいですね。早く見てよかった。ありがとうございます。3日ぶりに。ありがとうございます。今日もすっぴんですいません。そうですね、ちょっと、ワイヤレスイヤホンの方はちょっと、太田の時はなんか、あ、カラオケですかね。時はちょっと私の声が聞こえづらいということでしたので、はい、すいませんが、ちょっと、太田はいつも通り、はい、有線の方、イヤホンでやらせていただきたいと思います。はい、じゃあ、イヤホンを探していただくので、音が、そう、刺す音が、と、音量上げる音がうるさいので、皆さん、ご注意ください。こうすっぴんです。おさらいですね。高い笑顔が。嬉しい。はい。じゃ、音量大丈夫ですかね。刺しますね。いきまーす。うるさいかもです。いきますねー。お母さん、大丈夫かも。換気清掃を消してくれようとしたので、多分このイヤホンなんて大丈夫だと思います。はい。音大丈夫でしたか？あと音量チェックもさせてください。いきまーす。マックスでした。はい。なのでもう大丈夫です。はい、ありがとうございます。では、曲 を入れさせていただきます。初めて歌う曲です。はい。ちょっと、失敗したり下手だったら申し訳ないんですが、頑張ります。リクエスト曲です。ちょっと、音聞いてるか。では、行きたいと思います。音、皆さん、行きましたかね？好きな音量にしていただけましたでしょうか？大丈夫ですかね？では、行きたいと思います。頑張ります。よかったら聞いてください。どThank you.
歩いてる履き慣れないローファー、駅はもうすぐ、やっと少しだけ覚えてきた、朝は三両目がなんとなく好き、一人外を眺め立てる、重たそうにかけてるエナメルバッグ、目と目が合った時気まずくなったんだ、見てない携帯スクロール、桜咲く音が聞こえ、道を全ての彩り、景色くれる見たことのないハートの震え、電車の揺れがごまかしてくれたんだ、花の空をね熊がそう吹きたちに青隠す、明日の次のそのもっと先で青空見えた、いつか君に伝えたいな、日差しが二人を包んだ、同じ制服着てるけれど知らない、先輩なのか同級生なのか、人はないのにもっと考えてしまう、クラスの女子人気、ヘアオイルいつもより温度高め、ストレート、目が開いたら今日もいるのかな、誰も知らない待ち合わせ、ずっと不思議だ、みんなは知ってて私は知らないの、突然パッと現れたから、感情のパレード君でいっぱいで、花の風もそう強くね吹きつけ、気持ち出す目が合った時どう思ったの、いつもの角度にと急に変わった気がました、花の咲かない街でした、それはそれは眩しくて綺麗でした、パステルでビビッドな初めてのこの気持ちはきっと心の底から惹かれる、特別な人君に出会ってやっと気づいたよ、開いた桜には恋と名前をつけよう、月になったんだ、月が咲いたんだ、それは一望すべてを彩り、景色を変える、見たことのないハートの震え、電車の揺れがごまかしてくれたんだ、春の空はね雲がそう広がり、青隠す明日の次のそのもっと先で、桜が咲く音君にも聞こえたらいいな、日差しが二人を包んで抱きしめ、桜の咲く音がしたでした。ありがとうございます。こっちに入れ替えなきゃですね。いきます。こっちに行けようかな。あ、すっごい早く、そう早口でちょっと必死でした。ちょっと失敗しちゃったとこもありますが、ありがとうございます。え、聞こえてますかね。って言った、え、聞こえてますか。次の、え、ありがとうございます。皆さん聞いてくださってリクエスト曲もありがとうございました。イクールラブさんの曲です。
てますか。あ、よかったです、ありがとうございます。難しかった、ちょっと高いのちょっと出なかったですね申し訳ございません。そう、ちょっと練習しようねはい、ありがとうございます。1443人の方もありがとうございます、嬉しいです。君の音だったんだ、あ、わかりました、ありがとうございます。ちょっと今日なんかあの有線のイヤホンの、はい、なんか調子、こっちの音が聞こえなかったですね。たまにあります。なんでだろう。あ、ご飯に、あー、ゆっくり食べてきてください、ありがとうございます。はい、そうですね、難しいの多いですね、確かに。なんかそう、結構ね、言葉が多くて必死になるイメージがはい、では今日も発送させていただきたいと思います。あイヤホンしてるか聞こえちゃう、それ呼んだの聞こえましたよねイヤホンついてるから聞こえましたよね。換気扇の音しますか。ええ、横山ものもね、めっちゃ見たい気になりますね、めちゃくちゃいい。え、本当ですか、ありがとうございます、渡させていただきます。癒されて寝ちゃいそうに、え本当ですか来れました。あー、オートタイムちょっと終わっちゃったんですが、はい、今から発動させていただきます。あれ、やっぱ音聞こえるんですね、イヤホンしても。へー、頑張ってください、頑張ります。シュシュかわいい、あ、嬉しいツアー取るように、あ、わかりました。じゃあツアーに来れない皆さんもね、いらっしゃると思うので、うん、ツアー通してじゃあ皆さんに元気を幸せをお届けできるように、その願いを込めて、じゃあ横山ビームと発動を、はい、今からさせていただきます。あ、今来てくださった方もありがとうございます、今から発動させていただきます。はい、てるね撮りますように、では行きたいと思います。当たりました。ゼップツアーでも、はい、皆さんに幸せをお届けできますように。横にゃーん、あ、今日ローゼだ、久しぶり、横にゃーん、ビーム、わーからの、今日はイチゴイエーイ、香りがすごい、あー、いちご、いちごとショットいちご、あー、お父さんが買ってくれたいちごです。愛知県産のいちごなんですよ。そう、ではいただきます。あ、こっちからそう食べたらいいよっていうのを教えてくださって、下手からこっちから食べるようになりました。いただきます。あ、食レポ頑張りますねうん、うん、おいしい、うん、めっちゃやっぱヘタの部分はさっぱりしてて、はい、みずみずしいです。めっちゃ控えめな甘さ、これはいいですね食レポジューシーです。え、香りがもう素敵ですね。え、じゃあ皆さんにじゃあ
皆さんもぜひ食べてください。いきますね。あ、食べれましたか？おいしい、おいしいかな、おいしいですか？え、ね、結構酸っぱいですよね。酸っぱいというか甘さ控えめですよね。って分からないですよね。はい、え、どう思いますか？おいしい、ね、結構酸っぱいですよね、割と。あ、愛してる。えー、懐かしい。またね、番組もねできたらいいですよね。おいしいです、ありがとうございます。もう一口食べてもいいですか？じゃあもうちょっと多分甘いところに行きます。うん、うん、うん、これは元気が出ます。嬉しい、おいしい、おいしい。おいしいしか言えない、おいしい。なんか、あ、でも濃くなりました、味が。もう一口。え、すごい、タマーですか？そんな、バナナ、え、どこでギフト見る、あ、すごい、りょうさん、りょう、え、ありがとうございます。そんな、ありがとう、ありがとうございます。でも皆さん星とかね、他にもハートとかミラーボールとか、どちらもいつもありがとうございます。 SK タワーが本当だ、 SK48 ってついてる、すごい、すごい、 SK の上に乗ってる。乗ってる、タワーの上に顔。ありがとうございます。 Thank you 英語、 Thank youしかわかりません。すいません。じゃあもう一口皆さん、はい。でも、あ、もうここの真ん中の方が味が濃いです。いきますね。あー、美味しいですか？美味しいですかね。どうですか？美味しかったですかね。味濃くなりましたよね。全部食べちゃダメです。美味しい、まあまあ、甘、あ、甘々、間違えた。ね、美味しいですね。もう一口食べていいですか？うん、うん、味が濃い。うん、美味しい、暴れるほどの美味しさです。はい。はい、お父さんありがとう。愛知県さん美味しいですね。はい、ではいちごに癒されたということで。はい、美味しかったですね皆さん。はい、そう、皆さんといちごのパワーをいただいたので、この後のデッサン勉強も頑張れそうです。はい、ありがとうございます。1786位の方もありがとうございます。そうですね、明日の配信は21時から22時頃までが、あの、初めての AKB48 の明日よろしくの配信に、はい、参加させていただきます。それはいつもの回、この個人、この私のルームじゃなくて、明日よろしくさんのアカウントのこのルームになるので、はい、間違えないようにご注意ください。今日ツイッターさんの方で宣伝させていただいた方に、はい、URL、 ルームの URL 貼らせていただいたので、そこから飛んでいただけたら分かりやすいと思います。はい、で、それが終わった後に今日みたいなこの個人配信もさせていただきたいと思いますので、はい、よかったらお時間、はい、会う時とか、見に来ていただけたら嬉しいです。
よろしくお願いします。あ、フォローも嬉しいです。みなちよろしくさんのフォローもありがとうございます。1830人の方もありがとうございます。はい、ということで明日もお待ちしておりますありがとうございました。じゃあこー、あ、いちごの、あ、いちごのタレじゃない、果汁がつきましたあ、つきました。ありがとうございました。皆さんゆっくり休んでくださいね。ありがとうございました。